皆さん、花は誰のもの公演、そしてサーヤの生誕祭ありがとうございました。来てくださった皆さん、そして配信を見てくださった皆さんもありがとうございました。タコスケさん、かわいい、ありがとうございます。ミルククラウンさん、決勝、村上さん、 I love you、 ありがとう。カズさんも結婚してありがとう。結婚はできないですけど、できないけど、なにこれ、私がプレゼントになっちゃった。何これ。オダヤンさん、何屋のロバさん、決勝、ハートありがとう。抱き枕、おー、アルフォードさん、プレゼント、あ、俺ハズレだったの。なにこれ。あ、そうじゃん、今日からなんかイベント始まってるんですよね。そうだそうだ、なんかはね、サンタさんの始まってるっぽいんですけれども、メリークリスマス、これだ。ん、違かった、どれ、あ、これだ。そう、あ、そう、ショールームかけ、ショールームクリスマス2023 448 グループ、今日から10日間。すごい、これなんかまたあるのか。対象ギフト集めてギフトポイントプレゼントを開催。何何、対象ギフトで25万ポイント寒い冬を暖かくコーヒーチケット、50万ポイント2024年もおしゃれに過ごそう、好きなお洋服何でも買えちゃう券プレゼント、80万ポイントクリスマスといえば学校隠す、すごっ、またなんかギフト、対象ギフト、対象ギフトはでもキラキラ星は対象外だ、クリスマスのギフトのみとなる。だけどさっきのプレゼントもか、ありがとうプレゼント。安部さん、お疲れ、ありがとう、2日連続ありがとう、楽しかった、見つけたよBKB さん、決勝、めっちゃきなこさん、アイラブユー、ありがとう。お、広島リアル行く予定にしてなかったけど2月25日行こう。ドラさんの方ですね、ドラさんでお揃いデーですね多分。クックさんもプレゼントありがとう。そう、無料の、無料でプレゼントボックスももしかしたらチャレンジからゲットできると思うので、チャレンジからこの無料のプレゼントボックスぜひゲットして、これか、このデカデカプレゼントボックス投げてくださると嬉しいです。クックさんもプレゼントボックスありがとう。クックさん、決勝もありがとうございます。そらはくん、かわいいだって、嬉しい、2日連続ありがとう。そう、みちゅさんがねいると、おふちゃんいるから嬉しいそらちゃん、世界で一番かわいい、嬉しい。でもあんまりペンライト振ってくれてなかったでしょ。見たけどね、でも振ってくれてる瞬間見たよ、ありがとう。今日は3人とも出てましたね。そう、プレゼントボックスとか集めたら25万ポイントでコーヒーチケット、50万ポイントで何でも買えちゃうけん、お洋服、80万ポイントでコスメだって。お高お高コスメなのかな。もしよかったらチャレンジからゲットできるプレゼントボックスお待ちしてます。タコスケさん、雪だるま、 BKB さん、 A ランチさん、プレゼントボックスありがとう。バンジェラモンスターさん、だるまありがとうございます。クックさん、決勝ありがとう。テネウナギさんも決勝ありがとうございます。めちゃきなこさん、プレゼントありがとう。お疲れ様です、おめでとうございます。あー、なんか体も違うか、鍛えてらっしゃる体っぽかったのは気のせいかな。ありがとうございました。こちらこそ来てくださってありがとうございました。めっちゃ個体も良かったし、スーツ姿も素敵でしたアルフォートさんもプレゼントボックスありがとうございます。モビさんもプレゼントボックスありがとう。今日昨日のアーカイブ見て、お、あれですか、花だれ公演ですか。あ、そう、みんなね、明日12時に公開されるサーヤンの花だれ公演を見てほしい。あのユニットシュアじゃあね、めっちゃ褒められた、音響さんにもだし、スタッフさん、マネージャーさんにも褒められて、めっちゃ歌良かったって褒めていただいたんですよ。
頑張って歌って、空もいい感じに歌えたのではって思ったので、ぜひ聴いてください、見てください。アルフォートさん、またまたありがとう。ハズレだって、悲しい。これは当たりが出ないやつですよ、もう絶対に。これ真空計算、だるまありがとう。 BKB さん、ララバイさん、決勝ありがとう。そらはお疲れ、お疲れ、ありがとう。2日連続生きてくれて。そらも見てくれたかな。帝国さん、選びありがとう。ミロさん、決勝。帝国さん、ハートありがとう。タコスケさん、花束ありがとうございます。ペンギーさん、ハート。深夜さん、プレゼントボックス。ニッシーさん、I love you。 深夜さん、プレゼントボックスありがとうございます。配信でリアタイしてた。え、どうだった？お、歌頑張ってたところ配信で調べて、え、どうでした？結構頑張ったんですけどどうだった？シワじゃね、めっちゃ不安やった。ウキウキやったんですよ。もうそれしか練習してないぐらい、今日の本番前そればっか歌ってたんですけど、いい感じだったかな。私も後で明日の12時以降にアーカイブで見ようかなって思うんですけど、ドキドキだった。 BKB さん、ありがとう。プレゼントボックス、皆さんもしよかったらチャレンジからもらえるプレゼントボックスとかクリスマスギフト待ってます。楽しみ、早く明日になれ明日になって、マジで見たい。BKB さん、釣り吉さん、ありがとう。プレゼントボックスありがとうございます。そう、めちゃくちゃ、でもね、そのシュアジャンでね、ちょっと低めなんですよ、私の歌割りだから。ちょっとめっちゃ不安だよ。なあ、言っちゃった。何をあなたが考えてるかわからない、当たり前のようにあなたは立ち止まり、軽減な顔をする、あって若干高いけど若干低いみたいな、入りは低いみたいな感じだから、めっちゃドキドキしてたんですけど、そう、あのスタッフさんとかにも褒めていただけて、よかった、よかったです。すごくすごくよかったです。リキャンさん、お疲れ、ありがとう。クマもありがとうございます。釣り吉さん、金の鳥ありがとう。ヒロさん、決勝ありがとうございます。明日は、明日は、明日は1時間目、2時間目、3時間目ですね、お話し会。あの、おしまし可能ですので、お待ちしてます。1、2、3時間目。プレゼントありがとう、カイトさん。ありがとう、プレゼントボックス。たくさんありがとう。天然うなぎさんもプレゼントボックスありがとう。公演やった、船降りめっちゃ近いで空コールしてます。そうなんです。昨日はね、結構地方さんコールがやっぱり大きかったんですけど、今日ね、すごい空コールが聞こえたんですよ。嬉しい、ありがとうございました。やった、空コールめっちゃ聞こえた。もう一度アーカイブで集中して見てみる。ぜひぜひ見てください。シュアジャーネ2時間目だけですが行きます。だって、ああ待ってます、待ってる。年内ラストお話し会だから、みんなに良い明けましてですね良いお年をちゃんとする、良いお年を。愛知のひろゆきさん、ハートありがとうございます。ありがとう。 BKB さん、決勝ありがとう。1時間目だけ参加する、お嬉しい。1時間目おすすめ時間にしてたので嬉しいです。明日はあれなんですよ、明日のお話し会のテーマがですね、あ間違えた、少し早めのクリスマスっていうことで、まあ、クリスマスっぽいお洋服という名のコスプレという名の洋服着ようかなって思ってるので、ぜひ来てくださると嬉しいです。 1,2,3 時間目おしまし可能だし、待てる。としきさん、決勝ありがとうございます。
楽しみ。明日年内ラストでちょっと寂しい気持ちもあるけど待ってます。ひらひらさん、ハートありがとうございます。お仕事だから2時間目参加できたらいいな。あー、2時間目待ってます、待ってます、待ってます。下はサンタさんになるかは分からんけども、よろしくお願いします。こんばんは。たこすけさん、こんばんは、ありがとうございます。ありがとう。そしてね、先ほどちょっとお話しさせていただいたんですけど、なんと ST48 と、アニメイトさん、なんとコラボしましてですね、なんとなんとですよ、 STU48 応援フェアっていうのが今日から始まりまして、STU のね、もうアニメイトさんとコラボの限定のグッズなんですけど、今日申し込んで、すぐ届くってわけじゃなくて、発売日が2月17日土曜日なので、来年の2月なので、ちょっとあれなんですけど、あ、これ今日からじゃないの？今日予約ってできないのか、予約ではないのか、これ予約があって、予約は受付中なんですよ。予約は受付中なのであれなんですけど、でもこれなんかまとめじゃないとダメっぽいんですよね。個数がなんか10個からっていうなんかやつなんですよ。これはどういうことなんですか？これ1人1個ダメなの？これ全部ランダムってことってこと？で、ワンボックスで全種類が揃いませんってことは、これはもうランダム、全部ランダムってことなんですか？っていうことですよね、これ予約ってなったら。で、抱き枕カバーだけは個別だけど、他のアクリルキーホルダーとかブロマイドとか缶バッジとかはもうランダムですっていうことなんですよね、これ。そう、対象店舗とかもあるので、そのあるところとないところがあって難しいかもしれないんですけど、対象店舗は実際に販売される店舗ですね、かな、は池袋本店、仙台店、札幌店、渋谷店、名古屋店、秋葉原店、天王寺店、福岡パルコ店、広島店、大阪日本橋店、横浜ビブレ店、梅田店、新宿店、アニメイト通販なんですけど、これ個別じゃないってことなんですよね。だから10個ずつ買わないといけないってことは、しかもワンボックスが10個入ってるっぽいんですけど、それを買ったとて、そう、揃わない可能性もあるという、もうビッグバー、ビッグビッグボー、びっくりびっくりって感じなんですけれども、抱き枕ね、16,000円でも送料は無料になる、8000円以上で送料無料なのであれなんですけど、送料全部スラハが出たらね、スラハワンの方からしたらもう最高かもしれんけど、そう、これ難しいではあるんですけど、はらからさん、決勝、ゆっちさん、ハート、ひろひろさん、決勝、ゆっちさん、プレゼントボックスと I love you、 ありがとうございます。前言ってた1月13申し込み、ありがとう。オンラインお話ししようね、お話ししようね。そう、アニメイトさん、会場店舗があるので、そう、お家の近くにあるよアニメイトっていう方がいても、もしかしたらそこのお店がね、対象店舗ではないかもしれないので、そこはちょっとチェックしていただきたいんですけど、そう、ちょっとね、抱き枕ね、そうなのよ、15,840円
なんですけど、これは5月だって。5月に発売なんですって。5月24日に発売だけど、予約受付は、まあ、3月10日まで受注生産だって。あらじゃーん、すごすごくない？キャーン、あ、やばい、通知が見えてた。キャーンって感じなんですけど、これはもう本当に受注だから、3月10日までに予約をしておかないと、まあ、届くのは5月24日なのかな、なんですけど、ぜひぜひソラハをお家に呼んでください。お家にソラハを、ね、住ませてください。等身大なのかな、待ってよ、サイズ見ようか。サイズってどこに書いてるんだろう。 160×50 ってことは、ほぼほぼ、私163センチなんだけど、ほぼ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 等身大。22時までお時間、お、えらい、えらいですね。またおし、メールの返信とか待ってますね。公演の感想とか。抱き枕、本当にソラハのゲットしてくれる抱き枕。ワイピュアだから抱き枕とかドキドキしちゃう。でも私ね、結構昔の抱き枕とかないと寝れない。今もそうなんだけど、抱き枕っていうか、こう何かにしがみついてないと寝れないっていうなんかがあるんですけど、だから自分の枕とかしがみついたりとかしてたのかやるんだけど、めっちゃね、160センチだから結構大きめ。ぜひともゲットしていただきたい。こんばんは。洗濯したら幸せな、確かに。もうずっと リセッシやもん。シュッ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 しとかなあかん。これ中身は どうしたらいいんだろうね。中身別で買わないといけないってこと？カバーだから、抱き枕カバーってことは、もう中身は自分で買ってくださいってこと？てかこれね、本当に寝て撮影したんですよ。みんななんかさ、顔が苦しそうで面白い。もうソラハもみんな顔苦しそうじゃない？これみんな顔苦しそう。こんばんは。ほぼ等身大、お疲れ様です。15,000円、1日重なる41。確かに毎日一緒に寝るってなったら、ね、365日寝れるってことは確かに安いもんだ。キノピーさん、結婚してありがとう。じゃあまず等身大のそのね、枕カバーを買って一回それと住んでみていいなって思ったら、あの、いいですよ。ソラハと一緒に寝たら切られそうだから、いや怖いわ、動いたら注意書きに動きますよって書いてないけど大丈夫ですよ、大丈夫。 BKB さん、決勝ありがとうございます。ソラハはたくさんお家にいるから抱き枕悩む。でも抱き枕今回受注だからあれですよ、珍しい受注です。いいの？いいの？ソラハをお家に呼んでくれなくて。ソーナさん、天然うなぎさん、決勝。タコスケさん、パチパチありがとうございます。 BKB さん、決勝ありがとう。引っ越すの時に 見られたら困る。その時はカバーを、そのクッションカバーの中からクッション取り出してしまったらいける。ソラハちゃんの抱き枕のためにベッドもう一つ予約したよ。おもろいんだけど、一緒には寝てくれないんだ逆にね、新しいね、ソラハ別で寝させられるんだ。一緒に寝る系じゃないんだね。新しい抱き枕の使い方、それだけ高いんやん、それ全然高いんやん。パイネミさん、決勝ありがとう。そう、ぜひぜひ。サイダーさん、ハートありがとう。ありがとうございます。
配信もため、お、明日載せます、ありがとう。だ、親が部屋に来て抱き枕のメンバー見たら絶対そうだから悩んでます。その時はもうしまっとけばいい、クッションは。こう親がその見ないような入らないとこの部屋とか、その時だけごめんちょっとしまうねって言って畳んでしまうのもあり。愛知のひろゆきさん、ハートありがとうございます。青い鳥さん、ありがとう。クマ、確かに乾燥機にかけたら縮むんかな。だって縮んでほしくないよね。これ成分、成分っていうか、この見ようか、ポリエステル 85%、 ポリウレタン 15% ってどう？これ縮む？縮むやつ？これありがとうございました。おやすみなさい。だってありがとうございました。気をつけてね、帰るのもう帰ったとことかな。お疲れ様です、ありがとう、来てくださって。こんばんは、こんばんは。置き枕なんでやねんあーちゃん化粧ありがとう。空肌着枕が落ちそう。いや動いたら困るって動いたら困る。あーちゃんハートありがとう。クリーニング出してね。空肌は誰の抱き枕持ってる？持ってないです。抱き枕持ってないよ。あったらいいよね。でもあったらいいのが揃ってる。ラムーだっけ、なんかラムーでこんなあった気がする。分かる人には分かる。あったらいいのが揃ってる。買っても飾る場所がもうない。え、一緒に 寝てくれないの？どういうこと？抱き枕なのにみんな飾ろうとしてる。寝てくれないの？ベッドに入れてくれないの？ポリエステル洗濯してミニサイズになったらどうしよう。確かに怖いからクリーニングですか。床で寝てるんで置くところが、ああそういうことか、そういうことか。じゃあ床で寝るから起きたら、逆にその玄関に置いてその家の警備員してもらう。中さん決勝ありがとう。諦めないでよ、諦めない。確かに常に視線を感じるところに置けば破局の配信かな。確かにね、確かに、よく座、いつも座っているところの配信とか見るところの目の前に抱き枕をもうバーンって立たしとく、反対側の壁に。こんばんは。スペースは言う、絶対ベッドには置けない。ただでさえベッド狭いスペースを奪わないでいただけますか。じゃあソラハを上に乗せればいい。みんなが寝る時の上に乗せれば問題ない。大丈夫、大丈夫だよ。みんな横に置くっていうのは別に なくていい。上、自分の上に乗せればいい自分の上に乗せたらいいでしょ。しかも抱けるしね。あ、そうだよ、天井に貼り付けた。新しいね、いいかも。天井に貼り付ける系の方なんですね抱き枕からの圧だよ。そうだよ、かけるからね。 BKB さん決勝ありがとう。天井が低い方はもうそれはあれやん、チューしちゃうってことだチューしちゃうってことだ。抱き枕もそうなんですけどね、抱き枕はね個別であるけど、ね、アクリルとかね、アクリルキーホルダー、ブロマイドと缶バッジはランダムなので、こりゃ大変ですな、こりゃ大変だ。どうなるんだろう。今日初めての SF14 の声楽しかったです。おお、ありがとうございました、ありがとうございました。嬉しい、ぜひぜひまたいつでも遊びに来てください。逆にカバーの中入る。160センチだけど入る？入る？やば、ソラハの体重予想して、どうしよう、100キロとか予想されてさ、100キロ分のさナポリタンいられてたらどうしよう。手元に届いたら今度お話し会だくせ、で確かにね、お話し会もう5月とかになっちゃうけど、販売っていうかみんなの手元に届くのは、確かに見せてほしい抱き枕。みんなが持ってる抱き枕みたいですね。いいね。
見たい見たい。そのまま抱いたまま待ちさえ言われるってこと？おもろい。あれよね、そのうちらのさうちらのあの承認するときよってことだよね、お話し会の。実際に抱き枕カバーを届いたらドギマギしちゃってクローゼットの奥に変した。じゃあ一緒に寝てくれないってことか。なんでなんで、めっちゃええやんと思ったんやけど。だってないよ、抱き枕カバーなんて販売されることないよ。アニメイトさんとのコラボでしかないよ。悪臭はやだな。毎日洗ってもらわんと。毎日買えないって中身。今日も涙袋来て。嬉しい、ありがとう。そう、今日はね、あの昨日はもう大号泣だったんですけど、今日は大号泣ではなくて、もう いい生誕祭っていうしんみりの方の泣きはあったんですけど、悲しい方の泣きとか大号泣、もう死ぬぐらい号泣とかではなかったので、そんなにメイクが崩れていなくて、涙袋キラキラ。ちょいちょいソラが危ない発言しててビビる。嘘、なんかダメな発言してた？この前もね、なんかねパセに言われたんですよね。え、そちゃんそれダメな言葉だと思うよって言われて、2回ぐらいあったよね。普通に話、会話の中でなんか普通に話しとったら、え、そちゃんそれ絶対にダメ、ショールームで言わない方がいいよっていう言葉、何だったか忘れたんですけど言われたんですよ。え、言っちゃいけないような言葉言ってる？結構怖いんだけど大丈夫？こんばんは、キングさん、ハートありがとう。似合わない、似合いのつかない無臭だエステいいじゃん。確かに毎日夢に出てきてほしいな、そらは。リュウちゃん決勝ありがとう。あまり良くない、あ、なるほどね。かっこ口にしないでね。分かった、口にしなかった。そう、今抱き枕関連のね、そうお話ししてる、そうグッズのねお話ししてました。卒業それは言わんよ、大丈夫大丈夫。何怖っ、トラッキング通知だって怖っ。私、あ、なんか私誰かのエアポッツ絶対繋がってる。なんか知らん人のエアポッツのやたまに反応するんだよね、怖っ。なんかあったんですか、あかりんさんとリコチのコラボ配信。頭がいいんだなと実感した。なんかあったの、賢い発言してたんですか。賢い、先に書かないと読んだ後に絶対そうだね、なってたわ。こんばんは、ありがとう、皆さん見に来てくださって。ひろゆきさんハートありがとうございます。送られるしかいないおもろ、ダメだよダメだよ、さあのことを見ろっていう圧の夢かもしれん。しゅんぼうさんハートありがとう、アップルワインさんもハートありがとう。ピュアピュアのソラハちゃんかわいい、押せるだって言わない方がいいんだね。じゃあ分かった、危ないね。じゃあ抱き枕は、まあ、皆さんぜひねゲットしてください、ゲットしてみてください。受注でね、受注販売で、まあ、3月10日までの受注受付となりますので、ソラハをお家に置いてくれると嬉しいです。ありがとう、ブラピーさん、雪だるま、タコスケさん、結晶キングさん、ハートありがとうございます。あのもしよかったら、ね、今日から10日間クリスマスの日にわたっての、クリスマスキャンペーンっていうのがありますので、もしよかったらクリスマス
ギフト投げていただけるとめっちゃ嬉しいです。待ってます。達成したいですね。これは気になっちゃいますね。昨日のセーラームーンヘア可愛かったからまたやって。ああありがとう。そう、昨日はゆうかちゃんのねリクエストでセーラームーンヘアをしました。月に変わってお仕置きよ。高め高めでやりました。今以上にソラハさん登場すると大変だ。え、今日の夢本当にやばかった。意味がわからん夢すぎて、ガチでもうマジで分かってなかった。 いろんな夢見たんですけど、もう目覚めが良くなさすぎて大変だった。抱きしめるとかなら OK。 あ、ほんと？そう、ぎゅーっと抱きしめてですね。オラフちゃんこんばんは。ソラハが出演する公演絶対また来てます。嬉しい。ソラハのパフォーマンスも嬉しい。愛知県にいらっしゃるってことですよね。ぜひもしよかったらまたいつでも来てください。ってあれかな、やんちゃん推しなのかな。ありがとうございます。こんばんは。あきもさんありがとう。プレゼント、そう、皆さんチャレンジからねこの緑と赤のプレゼントボックスゲットできるそうなので、もしよかったら投げてくださると嬉しいです。無料でね。今日のそう可愛いよね。三つ編みがこっからポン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 ってあって、やんちゃんにリクエストしてもらいました。三つ編み、クリスマスは友達パーティーになるかも。いいな。ソラもクリスマスパーティーしたいな。したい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 。コウくんありがとう。決勝公園に行けなくなったので何かしら、あーやっぱ来てくれる予定だったんだ。来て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 欲しかったやつ。え、まっち、え、あのね課外活動もだけど全体もガッチで来て欲しかったです。そう、先日ねセットリストを見たんですけど、みたいな、来て欲しいってなりました。来てほしいって思った理由もあるので、またそれはもうクリスマスライブが終わった後に話すんですけど、来てほしいってなりました。クイーン BKB さん決勝ありがとう。ひろゆきさん決勝、あ、雪だるま、あ、そうそうそう、レインポスターありがとうございます。コキンさんハート、たこすけさん決勝ありがとう。決勝じゃない、もうプレゼントボックスありがとうございます。公演2日間ありがとう。こちらこそありがとうございました。ソラハのことを見てくれましたか。2日間、2日間合計1秒は見てくれたかな。チュンとか1秒は見てくれたかな。クリスマスパーティーしたすぎるよ。そう、いいセトリ。クリスマスはデートです。マジ、どこに行ったのか教えてください。どんなディナーを食べたのか。サクさんありがとう。決勝ありがとう。コキン様ハートありがとう。ブロマイドソラハ申し込めなかったけど、ブロマイドソラ、でも単品申し込めないと思うんですよ。ブロマイドとかは抱き枕はねその個人のやつあるんだけど。今日は大さんありがとう。昨日も来てくれてたよね。違う？ありがとうございました。しかも今日は結構めっちゃセンターてか前に来ること多かった。ありがとう。こちらこそ。悔しいから友達とホームパーティーでもするか。うわー来て欲しかったよ。マジで来て欲しかった。みーさんプレゼントありがとう。プチさんも決勝ありがとうございます。天然柳さん決勝、コキンさんだるま、クックさん決勝ありがとうございます。そうだよ、クリスマスコンサート来週、そうなんですよ、ドドのレッスンの日々が始まるので、頑張ります。でもその中でもね、ありがたいことにお仕事もねあるということで嬉しい、楽しみ。みーさんお疲れ。コキンさんだるまありがとう。クリスマス、そう、もしよかったらね、季節欄なのかな、そう、もしね有料ギフトっていうかな、他のルーム見てここのルームに来てコインゲットしたから投げるよって方は、そう、季節欄のギフトをね投げていただけるのめっちゃ嬉しいです。ヒロさんありがとう。決勝24日出るねって言ってないから今危ない状況。
24、え、家族にってことか。それは言わないと危ない危ない、どこ行くんだよって怒られちゃう。怒られないかな、気づいて。もうみんなのこと私も覚えるんだからね。あ、お話し会来てくださったりとかしたらね、もうバッチシ覚えます。さあの記憶力は舐めたらあかん、人生舐めずにこれ舐めてノーベル。みーさんありがとう、スノードーブ。とっくんさんありがとう、あ、音、これ温度のとっくんっていうかな、温度のとっくんありがとう、金のアヒル。のすけさん決勝ありがとう、たかさん I love you ありがとう、お見送りでありがとう、いい女だって。本当？そら？そら？そらがいい女ってこと？のすけさんプレゼントボックス、バンチャラモンスターさん決勝ありがとうございます。年内そら、確かになんか悲しい感じで終わっちゃった。なんかツンって、なんかいやいや私やってちゃんと言ってね終わりたかった。この前初めてお話したから、え、なんか似てる方にはめちゃくちゃ昔に話したことあるからね、全然覚えてますよ。スノードーム、スノードーム読み方によってはわち重い話した人みたいになる。え、そう、それは申し訳ない。もちゃんさん決勝ありがとう。そう、記憶力はいい方だとは思います。24日、クリスマスイブ、ソラハのクリスマスイブはメンバーのみんな、そしてファンの皆さんと一緒に過ごします。クリスマス当日は分かんない、何するんだろう、分かんないけど、でもね、どうなんだろう。どうしようかね。25、ちょっと待ってくださいね、一瞬ちょっとしゃがみます。少々お待ちくださいませ、ちょっとすぐ戻りますね。キングさんハートありがとう。覚えられてないと思って福岡、思った、なんか覚えられてないだろうなっていう感じの入りだった、お話し会の入りが。だから覚えてるんだぞって思って。ソラハとの初対面はまいちゃんの生誕祭、てかみんなさ、ソラとの初対面覚えてる？ソラとの初対面覚えてる？覚えてないって言わないでよ悲しいんだから。おきちゃんの生誕見に来ました、涙をこらえながらもね、ありがとうございました。また個別っていうのかな、ゆっくりお話できたらいいな。キングさん最近ね、よくショールーム来てくださってるから、どんな方なのか気になる。25日は俺とディナー行こう。なんかワンチャンなんか用事じゃないの、予定、計画、予定が入るかもしれなくて、でも確定で決まってないので何とも言えないんですけど。そう、クリスミス…やばい、もう今日噛む。クリスマスイブは広島に行きます。お、本当ですか、それはソラハに会いに来るんでしょうね。熱。25日、え、そう、なんか25日もともとパセとクリスマスのね、その一緒にクリスマスパーティーしようって話したんですけど、もしかしたらっていうか多分高確率で変わるような予感がしてますんですよね。クリプしたことあるよ、友達と4人でね、プレゼント交換した。アラモードさんだるまありがとう。覚えてる？いつかなくしかい
ゴゴリバ、あゴゴリバね、確かに話したのは浴衣の話か。え思った、めっちゃ浴衣のお話かの時覚えてますもん、めっちゃめちゃ。うわ初めて来てくださったさあするのって、なんかびっくりした思い出がある。半パン半パンだーって、だけどあんま男性で半パン履いてる人イメージあんまないから、ハーフパンツっていうかな、あんまなかったのでびっくり。覚えてました、逆に覚えてないだろう、自分の複数レーンとかじゃない。タカさんありがとう、決勝オリコークさんも決勝、ミーさんスノードもありがとう。なんで押す、えなんで押すようになったか聞かれた。あーなるほどね、びっくりしたびっくりした、忘れたとかって言われると思ったよかった。10月の会、白夜の一言で接待させたい。えお話し会、そうお話し会が初めてでも初めましてでも、こうショールームとか事前に来てくださってたりとかするとなんか初めまして感がないんですけどね。確かにお見送りの題名はカウントされる、えでもカウントされる、でも認知され、認知っていうか個別とかの方がやっぱりカウントされるのかな。あリクワクさんハートありがとう。おシャットタイムは組まずねえ、ありがとうございました。9枚目、またまたいっぱいね、いろんな思い出、いろんな場所で思い出を作っていきたいですね。2019のツアー福岡で初めて見て好きになった、いや嬉しい、初めて見て好きになってくれた、いや嬉しい嬉しい嬉しい嬉しかった。そんなもんなんか初めてシティのライブ行って見て好きになった、ソラホン好きになった、えぇ、嬉しい。中学生だったと思う、名乗ってないか、あ名乗ってない時にね、なるほどね。大体でも覚える気がする。みか、え、ケミさん、みかさんだって習ってました、オンラインとかに。そうなんですよ、うんうんうん、懐かしい、嬉しい。なんかオーディションのとこから知ってる方も嬉しいし、こう何かのイベントとかきっかけとか嬉しいですよね。だから何で好きになっていただけるかとか本当にわからないからか、いいね、みんなとの出会い。何、え明日のお話し会でも聞こうかな、ソラハとの出会いとか、ソラハのどういうところが好きかとか、激おも女みたいになる明日のお話し会全部兵庫県メンバーだからという理由だけど、えでも嬉しい、なんか兵庫県出身でよかったって思う。そう出身地が同じなので気になっていくように寝ましたとかだと、ほんと兵庫県出身でよかったって思う。ママとパパありがとう。こってりラーメン好きな女に悪いやつはいない。お正月ね兵庫帰ったらね、毎回毎年恒例、あ毎年っていうか兵庫帰ったら恒例の家族で天下一匹に行く、天一に行くっていうのがあるので、それまで我慢ですね。天一マジで全然食べてない。アイドルをしたことなかったから、まさか5年も倒しすると、確かに言ってたもんね。友達の付き添いで行ったのがきっかけで、でもこんなにも好きになってくれるの嬉しいしね。ビッグラブ今日の公演見てたら方は分かると思う、ビッグラブ。いやリネが言ってましたね、ビッグラブ。星集めで来てたと、嬉しい。そういう確かに星集めとかもね、そのショールームイベントとかもあるし嬉しい、ありがとう。タカさんハート、キノピーさん結婚してありがとう。結婚はできないんですけどね、結婚したいっていう勢いはすっごい嬉しい。この前の福岡で聞かれた曲聞いた聞いた、欲しがりだからな、ソラハ天一いいよね。きっかけは妹の、あ特技剣道をやったやつですね。カラオケ始めしててどんどんメンバーが呼ばれるやつ。透き通った透き通った声と見た目が好みだったから言いついた。嬉しい、めっちゃ嬉しい。ソラハを押した理由は当時の売れすぎてた推しから DD キャラを作られたからです。それは何、本当に本当に
ツンツンしてるとかじゃなくて本当に舞丼、天下一品のね丼いただきました。ファンの方にモッコス、モッコスは兵庫に帰った時にしか行かないんですよ。車がないと行けない。新山口で、いや嬉しい。だから本当にきっかけって人によるし、何がね、どう何が起こるか分かんないから大事よね、一回一回って。じゃあ道押しの妹に釣られていたツアーで好きになった MC 上手なイメージだった。嬉しい、感謝です、感謝、ありがとう妹ちゃん。お、オンライン始まって好き度が増した。やったね、やったやった。なんか照れるね、こんなになんか好きなんだからね、聞くとちょっと緊張しちゃうね。オンクロライブ、嬉しい。STU ラボのバイバイとショールームの落ち着きのギャップで。ショールーム落ち着いてる。確かにね、 STU ラボとかなんかお話し会とかの方がまだ騒いでる気がする。うわーみたいな、ないじゃんとか言ってる気がする。料理配信好き、またしようかな。ソラハちゃん初めて見たのはマイカー公演だったけど、その時は違う人見てた。誰見てたの、知らないんだけど。何そのなんか新情報。新情報何。タコスケさん結婚してありがとう。ダメですよね、お嫁さんいますよね。うん、面白い。パイナップルみたいなたくさん、そう。おっきなね、たくさんあるよね。サーハンとかこういうのあったの、兵庫県出身の天使好きで見ただけだ、仲間と思って、でも嬉しい、仲間と思って来てくれてね。お話し会とかも来てくれたりとかね、あのイベントとかも来てくれたりで嬉しい。夫婦で押してくれて嬉しい。そらは押し、おとなしい可愛い子で漢字が読めなくて突っ込まれてなんか面白い感じでした。おとなしかった、おとなしかった私、いつだろうね、いつだろう、おとなしかった。面白いんだけど、みんなそれぞれだね。出会ったあの出会ったのも好きになったのものもトリガーって特殊だから、タイミングって本当に大事ね。いやー本当だよ、大事だよ。何が起こるかわからない。押しかぶりきっかけは結構、あーいつさん押しかぶり、なんか押しかぶり拒否、なんかいやみたいな人いるけど、そうじゃなくてよかった。 MC で宇都宮が気になり、ラボで空が気になって今ここ、嬉しい。いいじゃんいいじゃん、に押し、ソラハはニオシですか、ニオシ。お手紙に書いたけど、信代に対するキレキレ、書いてくれてたよね、お手紙読んだよ、嬉しかった。ずっと応援しててください、お願いします。超営業されてからでしたって、面白い。一瞬にしてソラハをバイバイしたでしょ、一瞬にしてソラハをバイバイして違う子行ったでしょ、どういうことなんですか。バイバイしないでくださいね、まだ増えるかもしれないです。アイドル好きなだけで、空が好きなんで他のアイドルに興味がありません。うわバッチグー、もう空は以外は見れない、もう空はだけ、空はしか見れない、空はしか見れない目になっててください。他の子見れない目になってください。そして空はしか見れなくて他の子見れない、ね、広島でクリスマスマーケットあるっぽいですね、なんかそう出てきたって言ってました。クリスマスマーケットがあるって言われて嬉しい。どこであるんだろちょっと面白いんだけど、ちょっと待って、バレてるよ。1年前はST を気になり始めた頃だった。おお、じゃあソラハのことをね、好きになった記念日いつ。重っ、怖い怖いよ怖いよ。
いつも私がスクショをポストしてる。そうなんだ、そうなんだ。ずっと空墓と勝手に思ってた。ごめん、超勘違いやろうじゃん。悲しい。空墓がおとなしいって初めて聞いた。なんでやねん、なんでやねん。初めて空墓も聞いたけど。おいしかぶり。日本史だけど現状話しか2人しか言ってないのでギリ許されてほしいだって。じゃあもう一個上に行けるように頑張るね。逆にもう一個上に。スラハだけだよ棒読み。うん、そうだよね。スラハはね全然ね3、4、5ぐらいでしょ。スラハ結構下でしょ。結構バイバイしました。スラハちゃんかわいいだって。嬉しい。昨日遠かったから押してた子を目に生えてバチエモくなってしんみりしてました。じゃあ今押してる女の子の前で他の前押してた女の子のお話もする。最悪なんですね。うわー悲しい。ダメですよ。みんな、これテストに出るからちょっと覚えててほしいんですけど、今押してる女の子の前で前押してた女の子のお話とか、まあ押してなくても他のメンバーの名前を出すのマジで NG。スラハから出した分には別にそれはねいじってることだからさいいんだけどさ、ダメー。これテストに出るから、これダメー。スチューデンツね、そうめっちゃスチューデンツ出てました。なくなったの悲しい。ほぼレギュラーみたいな感じでスチューデンツ出てた。悔しい。最近行きましたよ、この前行った。キングさんハートありがとう。2003年8月、すんごっ。2003年8月9日は絶対家族にしか会ってないと思うのにすんごいよ。お話会を大阪で話す。待ってる。なになに、初めてソラハ見てこんな可愛い人いるんだって思った。嬉しい。オンラインとかいつかお話できますか。一旦一でお話ししたいんですけども、会いに来てくれる、会いに来てくれるかな。話したいよね、気になっちゃう。どんな方、3番目くらい。誰2番目。うしい。ねえたくさんハートありがとう。そうだよ、テスト勉強あるかね、大事だよ。初めて見に行った時さはちゃん出てなかった。あ、そうなのか。やろうと思えればできる、演じたらいいです。あ、どういうこと。どういうこと。初音もありがとうございます。 STU48 ドラフト3期生の篠野空葉です。20歳の兵庫県出身です。今日はですね、花は誰のもの公演、サーヤの生誕祭に出演させていただきました。こうね、またまたね、前回去年、今年の1月に開催されたんですけど、前回に引き続きね今年もサーヤの生誕祭に出演することができて嬉しかったですし、こう自分の夢をバシッて言えるところ本当にかっこいいなと思って、スピーチもめちゃくちゃ聞いてたんですけど、先ほどね配信が始まる前にサーヤンのソロショットめっちゃ可愛い、もうあげるか迷ったけど可愛いあの写真をポストしましたので、ぜひいいねとかリポストしてくださると嬉しいです。ヒロさんハートありがとう。ソロハちゃん楽しい、絶対だよ。寂しくなっちゃうからね。そしてですね、今日からねショールームでクリスマスキャンペーンがやってますので、もしよかったらキャンペーンからゲットできるプレゼントボックス、無料のプレゼントボックスだったり、他のグルーム行った時にもらえるコインでクリスマスギフト、いっぱいいろんなクリスマスギフトあるんですけど投げてくださると嬉しいです。達成したいな。もう最大限まで達成できたらなんて思ってるけど、そんなことは無理なので、毎日道に。サーヤンかわいい、そう、サーヤンはかわいいよ本当に。お話がどしがどのタイミング合わない、ピンポイントで悲しい。そうなの、悲しい。いでいで
うまみず。ナポンスケさんありがとう、プレゼントボックスありがとうございます。としきさん決勝ありがとうございます。最近ツイッターで見つけて気になってきました。ST の声も行ってみたいんですよねって。新しい、嬉しい。 X 見て気になってくださったのはめっちゃ嬉しいんやけど。もともとあれかな、48グループさんのファンとかなのかな。ありがとうございます。どの投稿を見てたんだろう、恥ずかしい。どの投稿だったんだろう、ありがとう、嬉しい。ありがとうございます。やったー、ほしきさん決勝、天然柳さん、レインボースターありがとう、池さんかわいい、ありがとう。そらはのがかわいいよ、だって。いや、みんなだけです、そうやって言ってくれるの、みんなだけです、マジでみんなだけです、ありがとう。みんなからのかわいいを求めて頑張ってかわいくなるね。明日は早起き、お話し会があるので、メイクをしないといけないので、明日は早起きなんですよ。みんな明日10時からなので、1時間目の方、気をつけてね、気をつけてね、1時間目は10時からだよ。ではでは、10時、そろそろ1時間経つので配信を終わろうかな、終わろうかなと思います。それでは壇上読みます。13位ゆっちさん、12位コキンさん、11位クックさん、10位タカさん、9位トシキさん、8位天然うなぎさん、7位タコスケさん、6位 BKB さん、5位ヤスベイさん、4位ミーさん、3位イキャースさん、2位カイトさん、そして1位はアルフォートさん、ありがとうございます。イキャースさんかわいい、ありがとうございます。配信見に来てくださってありがとうございました。まだね、ルームフォローしてない方はぜひルームフォローしてくださると嬉しいです。そしてまだ SNS ねフォローしてない方はぜひフォローしてくださると嬉しいです。明日はお話し会、1時間目、2時間目、3時間目押し増し可能ですので、ぜひぜひお待ちしてます。2023年ラストのお話し会、最高の1日にしましょう。ではバイチャラポー、またね、ありがとうございました。またいつでも遊びに来てください。返信待ってます。ありがとうございました。